ああ、ひろたんさん、たこさん、ちょっと待ってください。たこさん、たこさん、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。エビキックさん、金ピカのたこさん、ありがとうございます。丹波さん、レインボースター、ありがとうございます。こんばんは。椎名さん、千万両ありがとうございます。チラチラ、いや忙しくて2回目来れなかったんだわ、ごめんね。って、本当ですか。いや、なんか似た方はちょっといましたよ。なんか似た方で、なんか初めて来たらしいんですけど、めっちゃなんかちょ似てましたよ似てる人来てました。いちさん、レインボースターありがとうございます。ありがとうございます。車屋さんさん、タコありがとうございます。ありがとうございます。さっきですね、ご飯食べてたんですね。で、あのなんだっけ、あの辛いやつ食べてたんですよ。あのチーズタッカルビみたいな、あのチーズタッカルビっていう多分ご飯だったと思うんですけど、めちゃくちゃ辛くて、そう、あの口の中まだ辛いんですね。あのちゃんとお茶を飲んだんですよ。お茶飲んだんですけど、まだ辛くて、でそう、味は美味しいから食べてたんですけど、あのめっちゃ辛くて、本当にあの口の中が辛くて、あのやばいです。お疲れ様です。チーズタッカルビだったよ多分。チーズタッカルビだよ多分。多分そうだよ。チーズタッカルビって書いてるの。そう、チーズタッカルビって書いてるから、なんか辛くない、辛くない、チーズタッカルビって。わかんないけど、さっきぶりまた来たよ、来てくれてありがとうございます。快速特急さん、タコありがとうございます。タチおじさん、タコありがとうございます。かわいいお洋服ありがとうございます。けんさん、タコありがとうございます。こんばんは、こんばんは。皆さん来てくれてありがとうございます。うん、絶対絶対 NMB になってねってなります。応援してくださってありがとうございます。かんさん、金ピカのだるまありがとうございます。サンバさん、タコありがとうございます。私と多分双子の弟の方だったんだよあ、なるほど。あ、双子がいるのかもしれないですもんね。あー、なるほど、双子説か、双子説か。かわいい、マイナス3か。あいつ俺のなりすましなよ。なりすましアカウントでしたか。あー、なるほどなるほど、なりすましだったのか。だからめっちゃ汗とか言ってたんですか。なるほどね。ちょっとなりすましはいけないんですよ。タツおじさん、ピカピカありがとうございます。こんばんは。チーズタッカルビそんなに辛くなくないって。辛いの、辛い、絶対辛いよ。あ、辛口、あ、しよ、チーズタッカルビだタッカルビじゃないね辛口コメンテーター、辛くない。そんな辛くないのかな。こんばんは、こんばんは。タツおじさん、レインボースターありがとうございます。初見も可愛いね、ありがとうございます。初見です。初見の方来てくれてありがとうございます。ぜひ今はですね、 NMB48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひ応援していただけたら嬉しいです。今はですね、あの今はですねじゃないや、フォローしてない方はぜひ右上のフォローしていただけたら嬉しいです。マー君さん、音符ありがとうございます。1時間で焼肉食べた、グーって。1時間で食べれるの、私1時間でチーズタッカルビ食べてたのに全然食べ終わらなかったよ。クニアンさん、ハートありがとうございます。ヤスベイさん、頑張って10期生になってね、ありがとうございます。頑張ります。ストラトスさん、タコありがとうございます。受験じゃないよ絶対だって俺はマルキューちゃん可愛いねしか言ったことないしって。そんなことないよ。そんなことないよ、そんなことないよそれ以外も言ってるよ多分。こんばんは、こんばんは。受験です、そうだと思いますいただきギャンブラーリリヘイさん、金色のだるまありがとうございます。こんばんは、こんばんは。受験すぎるこんばんは。受験の達人、初見の達人、何だろう、子供にはまだ辛いかもねって書いてるのかな、なんて書いてんだろう。辛くて辛い、ほんと辛くて辛くて辛くて辛いですね本当に。いや、もうさ、辛いものね、味は美味しいんだけど辛いんだよね。今日何十曲歌ったの。今日はまず何十曲も歌ってないよ、そんな歌ってない。いつも2曲歌ってるんで、今日は1曲しか歌ってないですよ。こんばんは、こんばんは。
N2F さん、タコありがとうございます。でも毎日さ何かしら歌ってると思うよ鼻歌とか鼻歌ふふふふみたいな。こんばんはこんばんは。あ、お子様なんだ子供じゃなかったお子様にはね早いかもしれないですね。そう、こんばんは、いつもお世話になってます初見ですって。おかしくない？初見なのにお世話になってるって。スーパードライ、スーパー朝日スーパードライってさ、お酒じゃないそれわかんないけど私も初見になりますって。あ、初見ってなるものなんですか？初見って今からじゃなれなくないですか容姿については可愛いか体操服しか言ってないはずって。あー確かに、透明みたいなの言ってなかったですっけ服がと、この服透明になるくないみたいな。あれそれ別の方だっけ。辛口スーパードライ、あ、辛口のスーパードライがあるんだそう言われれば初見かもですって。そんなことないよ絶対、初見じゃないよ。レンレンさんハートありがとうございます。マルキューちゃんの配信はいつも自然体のところが可愛いんだなってありがとうございます本当は毎日歌ってるテーマソング毎日歌ってる定番ソング毎日いや、なんか毎日聴いてる曲だったらありましたよ。あの中学校の校歌とかは毎日聴いてますね。チャイムの音が校歌なんですよ。だから毎日聴いてましたね。歌ってはないけど。白川さんとかありがとうございます。なんか合唱コンの練習になったらもう、まあ、合唱コンクールってあるじゃないですか、小学校とか中学校、まあ、ないとこもあるかもしれないけど、で合唱コンクールとかになると、まあ、毎回なんていうの、放課後とか昼休みとかみんな練習するんですよ。で練習してると本当にもうその歌以外なんかないんですよその歌以外なんかその歌以外なんていうの聞けないんですよ。もう覚えられないんですね。もうその歌しか聞いてないからもう全然それ以外の曲が覚えられなくて、そう覚えられないっていうか耳に入ってこないんですよ。だから歌唱コンクールでは大変ですね。そう、好きな曲もねもうなんか全然頭に入ってこないんですね。もうその合唱コンの曲だけしか頭に入ってこないから、自分の好きな曲なんだったっけなみたいな。私毎日初見って、確かにその日の初見だよね。その日初めて見るみたいなみんな初見だって。なるほどね。おでこ出したことないかも。あのね、ずっと髪の毛はね前髪ある人ですよ。前髪ある人です。今日の服アイドルの衣装っぽくて可愛いだよね。可愛いよね。全てに初見、唯一髪あ、すでにか、すべてじゃなかった。こんばんはこんばんは。好きな国歌は君が代ですか？ちょっと君が代以外分かんなくて、国歌、君が代は音楽の教科書に載ってましたね。国歌はスペイン語かなスペイン語分かんないよ。ドイツ語、ドイツ語も分かんないよスペイン語ってどんな語があるんだろう。ちょっと英語と中国語とか韓国語とか、それぐらいしかわかんないかも。あとフランス語とか、あのニーハオと、あとなんだっけ、韓国語ってなんだっけ、ニーハオとイムニダーと、あとボンジュール、あとハロー、この4つで生きてるんで、この4つ、そう4つと日本語で生きてるんでね。お疲れ様です、お疲れ様です。明日は一日中配信できないですね。明日はまず土曜日は学校があるんですね。で、学校だから休めないんで、そう。ポテチさん、金ピカのだるまありがとうございます。タカゴンさん、タコありがとうございます。おでこにも目があるのかなって。あ、第三の目ってこと。じゃあ第三の目はちょっと頭の後ろにあるんで、ちょっと見せられないんですよね。こんばんはこんばんは。みんな昔は初見だっためっちゃなんかいいこと言うじゃんキミさんハートありがとうございます。さすらいの通りすがりさん、レインボースターありがとうございます。パンにハム挟むって書いてんの全然韓国語じゃないじゃん。スペイン語パルケースパーニャ、パルケースパーニャって何、こんにちはってこと。あ、なんかタイ語はねコップンカーで聞いてますよ。タイだったっけ。
好きなポッカー味と自販機ですかって。ポッカーって自販機って意味なの？パンにハム挟むにだって。あ、にだはちゃんと韓国語じゃん。こんばんは、こんばんは。アニョンハシムニカ。アニョンハシムニカってなんだろう。アニョンってさ、こんにちはみたいな、アニョハセヨみたいな意味だよね、確か。ドイツ語でしょ。なんかドイツ語のさ、なんだっけ、なんかね、あの数字の覚え、数字なんか読み方なんかね、一時期ね覚えてたんですよ。そうけど今忘れました。12時間配信とかできるんですかね。12時間配信しても12分しか来てくれないんですか。学校の補習じゃないよ、土曜日は毎週学校ですね。1年生は絶対土曜日は毎週学校があるんで。そう、あ、そう、土曜日はそうパスポートの申請の日で、そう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 。で、あの、その毎週毎週やっぱパスポート、やっぱ髪の毛とか顔ってやっぱ1週間ごとに変わっていくんで、土曜日はパスポートの申請でほぼ半日使っちゃいますね。そう、サンジアンウンカラ、サンジアンウンカラなんだろう。スペイン語で有名なセリフ、アスタラビスタベイビーっていうセリフがあるの、なんて意味なんだろう。アニョハセヨーカネダセヨーカスカネダセめっちゃなんか自然に言ってくるじゃん、カネダセヨって。怖い怖い。アダリさん、タコありがとうございます。初見の方来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら、今はですね NMB48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひ応援していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。フォローぜひしてくれたら嬉しいです。タコありがとうございます。こんばんは、こんばんは。あれ、この時間魔法使いについて語るんじゃなかったっけ。あれ、この2回目の配信来てないんですよね。来てなかったらわからないはずですけどね。ちょ、2回目の時に異世界アイドルみたいな話したんですよ。で、私は魔法使いになりたいって言ったんですけどね、来てないはったらしいんですけどね。ターミネーターが言うセリフ、へ、ターミネーター、あれ、ターミネーターはなんだっけ見たことないんですよね。とりあえず今から飯食う、いいですねカタカナって読みづらいねカタカナにしとけばさ、外国語っぽくなりますよね、なんか読むとき。たたたたものさん、レインボースターありがとうございます。ありがとうございます。たくさんありがとうございます。詰め込み教育の俺らの時みたいやねって試験で、試験じゃない絶対。え、まあ今日、今日も試験じゃないよ地獄で会おうベイビーって意味。へえ、そうなんだ、かっこいいじゃん。こんばんは、こんばんは。おはようございますさん、黄色のだるまありがとうございます。もうファンの心をつかむ魔法使いになってるよキラかっこいいセリフっぽく言えますね、キラって最後につければ。じゃあ全部さ、最後にキラってつければさ、なんかさ、かっこよく、かっこいい感じに言ってる風になるのかなサンジアンウンカラは、ウンカラはスザンアイズという漫画のなんとかさ、なんだろうの額に目がある。なんだろうアーノルド・シュワルツネガーツナ2の方で言うセリフ、あ、それはね聞いたことあるかも。アーノルド・シュワルツネガーは聞いたことあるかも。僕と契約して魔法少女になってよ。なんだっけそれって、なんだったっけ、なんだっけそれは、あの、なんだっけこんばんは、こんばんは、来てくださってありがとうございます。そらいろさん、ハートありがとうございます。フランさん、タコありがとうございます。チラチラ来てくださってありがとうございます。青函飛行あるでしょ、キランってやつでしょ。ちなみに俺らの卒業した後で週休に2日制になった、許すマジってあ、窓マギだ、そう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 、あの窓マギは見たことないんですけど、それだけは知ってますね。そうそうそう、窓かマギか、窓かマギかなのかな、あれ窓マギがコネクトだっけ、コネクトって曲ありましたよね、コネクトだっけ、カラーズの歌かな、魔法少女マジマジカマルキュこんばんは、こんばんは。主演の方、あたりさん、タコありがとうございます、ありがとうございます。今はですね NMB48 のあのオーディションに参加してるので、ぜひ応援してくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。
こんばんは、こんばんは。キラじゃなくてイラになってる。ヘッポコさん、タコありがとうございます。ありがとうございます。えい、明日はそう学校があるので頑張りたいと思います。なんで学校が終わってから配信するので、そう学校がね終わるのがわからないんですよ。11時の時もあったり12時の時もあったり1時の時もあったり2時の時もあったりするんで、何時に終わるかがわからないんですね。まだまどまぎって結構怖い話なんやでってなんかね聞きますね。怖いみたいな。学校から配信だってするわけないじゃん。そんなわけないじゃん。しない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 。学校から配信だなんてねえ。今時って感じだね、学校から配信だなんて。まず携帯触ったら怒られちゃうんでね、学校で。そう、没収されちゃうから。そう、土曜日もね学校があるんですよ。そうね、土曜日ね学校ね、なんか週じゃないや、なんだっけなんだっけなんだっけなんて言おうとしたんだっけ。あ、そうそうそう、月1だ、月1みたいな、ね、月1とかのところがあるから募集ありますよ。なんか3回目になったらお母さん召喚みたいな。お母さん召喚してお母さんに渡すみたいですね。そう、定額どんまいって。定額はちょっと、コメント返しが上手だから吉本坂のオーディションかと思いました。イケボー。かっこよく聞かますね。イケボーとかキラーとか変えていたら、うん、それはこれが愛なのかは聞いたのって、これが愛なのかは聞いてないかも。これが愛なのかは聞いてないんで、いきますね。どこかな。補習授業じゃないよ、補習じゃないよ。1年生絶対補習になっちゃうじゃん、そんなこと言ったら。マドカマギカの原作者のファンで最高傑作はファントムオブインフェルノだと思う。サナの歌、なんて読むんだろう。サラの歌、サセの歌、サナ、サナの歌じゃ分かんないかも。フェイトかな。初見です。初見の方来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら今 NMB48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひ応援していただけると嬉しいです。そして今はですね、今はですねじゃなくって、よかったらぜひフォローしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。さやの歌、あ、さやの歌。4月にいきなり補習授業ってすごいなって。補習授業じゃないから、普通にちゃんと授業あるから。あ、もう授業だね。そう、こんばんは、こんばんは。あ、フェイトゼロ、フェイトってさ、あれだよね、なんかさ、アニメだっけ、なんかありましたよね。学校は友達というよりという人たちの分の掃除忙しい。違うから、違う違う違う、私が好きで掃除してるんです。そう、全然仲いい女の子とか、一緒にの掃除場の人とかと一緒に、そうね、めっちゃこの下汚くないみたいな、赤ペンが入ってるみたいな感じで、その一人の子が、男の子じゃなくて一人の子が、なんだっけ割り箸持って、そう、それをね、もうね、狭いところからね取ってって、そう、無印の赤ペンがあって、そう、赤ペンが落ちてて、そう、もうそっからね、いろいろね、もういろんなゴミがめっちゃ出てきたんですよ。ホコリとか、もう隙間って怖いですね、めっちゃゴミあって。で、あと1円と5円が落ちてて、そう、時給6円でしたね。あんな頑張ったのに6円しか出てこなかったですね。テストがダメでって、テストじゃないから、テストじゃないよ、違う違う違う、テストまだ始まってないし、テストやってないし。そう、小学校の時、中学校か、中学校の時はなんか1学期になんか中間なくて、そう、でも高校になってあるらしいんですよ。だからびっくりしちゃって、1学期ってそんなね習わないからさ、中間ってある意味あるのかなみたいな思ってるんですけど、中間ね、簡単だよね多分、最初だから。マルキューちゃん、そう、マルキューちゃんです。5万回フォローしたって、外してつけたってことですか。君はドジっ子ですか。ドジっ子じゃないです、そんなことないはず。え、フェイトは最初はゲーム、なんか上西、超西に似てるなって。本当ですか。
どっちだろう、どっちだろう。ブリズマイリア、ブリズマイリア、ワイリーさん、キラキラありがとうございます、ありがとうございます。さあゲームなんだ。ちょっと男子遊んでないでちゃんと掃除しないよってリアルに言ってほしいって。なんかね、別にね男子だけじゃないと思うよ。なんかあのね、なんかね、人によるんだよやっぱきっと。なんかほら、だってさ、別にさ、男の子の中にもさ真面目な人だって多分いると思うんですよ。女の子の中にもなんか遊んじゃう子だっているはずなんですよ。だから一概に言えないじゃないですか。ちょっと男子とか言ったら、え、じゃああいつらも遊んでんじゃんみたいな言われそうじゃない。テスト前にマルキューちゃんの赤点を想定しての補習授業って、みんな赤点をあれじゃん、想定してるじゃん。補習授業、上西のどっちかってことかな、どっちかかな。こんばんは、こんばんは、上西さん。あ、どっちとも上西さんなんですね。そう、あの卒業された方は上西さんだと思ってました、ごめんなさい。フェイトステイナイトはなせきのこさんで、フェイトゼロはうろぶちゲロゲンさんで、書いてる人違う。喜べ男子、こう言ってんよ。あー、あの釘崎のばるちゃんのやつですね。そう、なるほど。ちゃんと男子遊んでないでタコ投げなさい。確かにちょっと、でもさ、それ現実で言っちゃったらさ、タコ投げられちゃうんだよ顔に。絶対嫌じゃん。おい男子、私のリコーダーあげるから掃除してって、誰もしないじゃん。ナス、あ、ナスキノコなんだ。うろぶちげん、あ、うろぶちげんってか、あ、漢字されて書くんですね。猫背の地味な小男さん、初見の方こんばんは、来てくれてありがとうございます。あ、なんて書いてんだの、カンペって書いてたの、カンペもダメなの、カンペじゃないね。こんばんは、こんばんは、来てくれてありがとうございます。ポテチーさん、金色のドラマありがとうございます。薄けてるとさん、初見の方こんばんは、来てくれてありがとうございます。今日はロッカー何個作ったのって、ロッカーはもう1回で終わりなんです。何回も作りません、何回も作らないよロッカーなんてね。え、作りますNMB 入って最初の仕事はタコ投げられることって、投げるじゃなくて投げられる方なんだ。こんばんは、こんばんは、来てくれてありがとうございます。初見さん、こんばんは、来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら NMB48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひ応援していただけると嬉しいです、お願いします。そしてぜひフォローしてくれたら嬉しいです、右上のよろしくお願いします。幕の内弁当さん、ハートありがとうございます。受験の方にたくさん来ていただいてありがとうございます。こんばんは、こんばんは、はじめまして、初見の方来てくれてありがとうございます、ありがとうございます。たくさん、ハロランさん、ハートありがとうございます、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは、カンペ金属のペンケース、あー金、あ、けか、え、どういうこと、どこ、ダメだ、わかんない、ダメだ、んカンカンってこと、カンペってカンカンのこと、あのさ、あれ、カンカンのペンケースのこと、あのなんかお弁当みたいなペンケースのこと、カンペって、何人分、一人分だよ一人分。こんばんは、こんばんはね、受験がたくさん来ていただいてありがとうございます。靴箱、靴箱は作らないですよ、靴箱まで作るわけないじゃないですか。ギブファイさん、キラキラありがとうございます。タコタコタコ、こんばんは、こんばんは、来てくださってありがとうございます。こんばんは、歌の時間残ってるよ、まだ30分もあるからね。うん、イチさん、ハートありがとうございます、ありがとうございます。ちょっと待ってください。こんばんは、こんばんは、来てくださってありがとうございます。初見の方こんばんは、こんばんは、はじめまして、来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら、今はですね NMB48 オーディションに参加してるので、ぜひ応援していただけたら嬉しいです、よろしくお願いします。そしてぜひフォローとかもしていただけると嬉しいです、右上にあるのでぜひよろしくお願いします。マルキューも全国区かめっちゃ上
上からじゃん。うん、こんばんは、こんばんは、来てくれてありがとうございます。上西麗、あのもう一人いましたよね、上西って方。上西麗さんは知ってますよ。あなんかね、ハーフツイン、え上西、えあれ分かんなくなってきちゃった。ハーフツインしてませんでしたっけ。ハーフツインかツインテール、なんかあのライブ映像を見た時に可愛いと思って見てたんですけど、ガサゴソガサゴソどうするねえ、何かやったんですよね。こんばんは、こんばんは。初見の方、まほろぼさん来てくれてありがとうございます。こんばんは、ありがとうございます。本当は番組の進行をスケブとかディレクターさんが書いてよってな、ちょっと待って、ディレクターさんが書いたやつ。なるほどね、なるほどなるほどなるほど、それをカンペなんだ。なるほどですね。お姉ちゃん、なるほどね。ああそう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 、ジョーニシケイさんだ、そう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 、めっちゃあのね綺麗な人だったんで、そうどっちか分かんなくなっちゃう。ね、あお姉さんなんですね。へえ、可愛いですよね、どっちとも。DIY 少女マルキュー、君の心にお家建てちゃう。お家建てちゃう。持ち立てちゃうか、そっか、君の心に。あーりお家か、ちょっとね、いいかもしれない。得意科目、得意科目はあの音楽だったんですけど、高校になったら音楽と習字と美術ってさ、なんかこう選択できるじゃないですか。選択私なかったんですよ。なんか勝手になんか習字になってて、音楽できないんです、音楽できないんですよ。もう得意分野1個なくなりました。うん、得意なの音楽っていつもあのね、中学校の自己紹介とかで得意な教科音楽ですって答えてたんですけど、もうそれが使えないんですね。だからなんかあのなんていうの、先生と面談みたいなのがあるんですよ。でそこに得意な科目って書いてあって、音楽使えないってなっちゃったんですよ。もう音楽使えないんです。だから得意科目何がいいかな、何がいいかな。通学と理科と英語だけは本当に無理なんで、うん、それ以外かな、それ以外。マリキューはわしが育てた。めっちゃ上からの方じゃん。こんばんは、こんばんは、初見の方来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら今 NMB48 10期生オーディションに参加してるエントリーナンバー109番です。ぜひよかったら応援よろしくお願いします。そしてあのぜひフォローなどもしてくれたら嬉しいです。ほっとくとマジでボケを信じそうなんで怖いって。確かにあカンニングペーパーの逆がカンペなんだ。あ確かにカンニングペーパーだね。カンペって言ったことないかも。なんかカンニングペーパーは本当にカンニングペーパーなのね。なんかカンペって言ったことないね。カンニングペーパーなんかさ、カンニングペーパーってなんかこうなんかテストとかでカンニングするみたいな、そんな感じのイメージがあって、でもカンペってなんかそんなイメージないの。なんかどっちともさ違う感じで違う意味で思ってたわ。カンペ、若春さん、タコありがとうございます。こんばんは、はじめまして、かわいい、ありがとうございます。たかちゃんさん、初見の方来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら NMB48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひなんだっけなんだっけ、ぜひ応援してくれたら嬉しいです。そしてよかったらフォローしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。こんばんは、こんばんは。 DIY キャラいいね。マイクの代わりにハンマーとドリル持って踊ったらインパクトあるって。重いよドリルって、電動ドリルってめっちゃ重いんですよ本当に。私持ったことあるんですけど持てなくて、お母さんにやってもらいました。ハンマーはいけそうだね、あのでっかいハンマーじゃなかったら。初見です、初見の方来てくれてありがとうございます。ぜひ今 NMB48 10期生オーディションに参加してるので応援してくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。洗濯科目、洗剤は何を使うかとか。洗濯ってそっち、洗剤わかんない、洗剤って何なんだろうね。有名な、私が何の洗剤使ってるかは知らないんですね。初見じゃなかった。CM とかでよく見る洗剤の名前しかわかんないですね。アリエールとか、ボールドとか、あとなんだっけ、
あ、わかんない、もうあとわかんない、わかんないかも、それぐらいしかわかんないかも劇場公演終わったので今から帰宅しますって。おー、楽しみましたか。こんばんは、こんばんは、初見の方こんばんは、来てくださってありがとうございます。フレンドちゃんさん、ハマちゃんマンさん、ありがとうございます。ぜひよかったら、今 NMB48 実機さんオーディションに参加してるので応援よろしくお願いします。でも良いぞ良いぞ、鼻が高い初めまして、初めまして、こんばんは、来てくれてありがとうございます。なんとかは大阪の芸人ってなんだろう。真面目人からはそもそもなんとかというワードがな、なんとかというワードが分かんない。あ、カンペかな、カンペカンペって書いてるのかな。え、カンペはでもさ、真面目な人でも出てくるくない？だってさ、真面目な人でも全然、だってあれじゃん、初見の、初見じゃないや、初見じゃない、全然違うあのテストとかで絶対にカンペはしない、カンペカンニングペーパーし、カンニングペーパーなんて言ってんだろう、いつもカンペしないでくださいなんて言わないか、あれなんて言ってんだろう、いつも、不正だ、不正しないでねみたいなカンペってあんま聞かないね。トッチさん、初見の方こんばんは、来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら NMB48 10期生オーディションに参加してるので応援よろしくお願いします。初見の方こんばんは。ヨッシーハンチャンズさん、タコありがとうございます。こんばんは、ゴソパーソコン、ユキのハンマー、スズマルさん、タコありがとうございます。髪の毛は染めたことはないですね。なんか1回だけ、なんか1日だけ染めれますよみたいなもう染めたことあるんですけど、すぐ落ちました一日中じゃなくて本当にすぐ落ちたんですね。そう、お出かけ行って寝てるじゃないですか、で着いたらもう取れてるんですよ。赤い色のなんかスプレーだったからだと思うんですけど、スプレーはねすぐ取れるからやめた方がいいですね。そう、アタックとか、アタックだ、あのアタック、アタック、アタック、あのアタックアニメの、あとアニメにありますよね、なんかアタック、あの、あの CM で知りました、アタック。舞台では金槌のことを殴りという、へえ、いつもそうですね、ツインテールしてますね。NFP に合格ありえるこんばんは、こんばんは。家事は別にやりますよ、あの、じゃあこれとこれ使ってねしか言われないんで、見なくないですか、これとこれ使って、じゃあこれを入れといてねみたいな、見なくない、わかんない、アタック使ってんのかな全然あの やりましたよ。せずめずぐろ神少女こんばんは、こんばんは、ランさん、金ピカのハートありがとうございます。シーナさん、バラありがとうございます。あ、カンニングだ、ペーパー言わない、カンニングだ、カンニング、カンニング、そうだね、カンニングっていうね。早起き得意かい、得意だと思います。正解は得意じゃないんですよ、得意そうだったら嬉しかったんですけど、得意じゃないんです。もう本当に、絶対早起きしなくていいんだったらしたくないですね。でも早起きは三文の得って言うじゃないですか。バレーボールのさ、アタックのさ CM しながらさ、アタックの CM、 違う、バレーボールのアタックの映像を流しながらアタックの CM ってなかったっけ。あれ、部活はね入ってないんですよ、まず部活動紹介が先あったばっかなんで、まだ部活には入れないですね。初見で、初見の方来てくれてありがとうございます。昔めっちゃ明るい茶髪にしたらみんなに似合わないと言われすぐやめたって。茶髪ね、茶髪か。横浜たけしさん、ハートありがとうございます。洗濯アイドルカンニング竹山、切れてねえよ確かに言うね。部活は昆虫研究会昆虫研究会なんて部活なかったよ、ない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 から、昆虫研究会でしょ部活ね。あったら絶対入りませんよ、あっても入りません、あってもなくても入りませんから。まず虫苦手なんで、じゃ好きな人には申し訳ないんですけど、私とても苦手でして、昆虫なんで、できることなら顔は見たくないですし、G も見たくないですし、そう、ということで、明日の時間の配信時間、そう決まったんで言いますね、明日の配信時間を。ちょっと待ってくださいね、昆虫を捕まえて養生テープで標本
してないから、してないよ。すごくない？標本作る人って。私絶対作れない。受験の方キラキラありがとうございます。ありがとうございます。ゆりる FJKT48 さん、ごめんなさい読めなくて。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ行きますね。明日はですよ、明日は2時半から4時半まで配信します。1回目ね。で2回目は1時間後に5時半から7時半まで配信します。でその後は8時から9時まで、そう今配信してる時間と同じ時間にやりますので、ぜひ来てくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。うん、これちょっとね、あの弟が書いてくれたんですね。あ、ほらね、頑張って書いたんです。明日は2時から2時半から4時半、4時半、あ、そう4時半で、あと5時半から7時半と8時から9時ですので、ぜひよろしくお願いします。そう、あ、2時半って、あの違うよ、違う、14時半だから深夜じゃない、深夜は配信できないです。朝5時からはちょっと無理です。朝5時からは無理です。学校中継なわけないじゃん、学校はすぐですよ。そう、お疲れ様です、お疲れ様です。やった、早朝。2時半じゃないからね、2時半じゃないよ、違うから。昼間ど真ん中、その心は昼間ど真ん中にしか配信できないからです。そう、初見で、初見の方来てくれてありがとうございます。ぜひよかったら、あの今はですね NMB48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひ応援してくれたら嬉しいです。エントリーナンバーは109番です。よかったらフォローしてくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。部活はしてないんですよ。そう、1回長いですね。2時半から4時半と5時半から7時半なんで、いつもはね45分とかで配信してるんですけど、寝ないねってその弟くんの告知押せるって本当に。おやつ配信、あ、確かにおやつだね。弟くんがマネジメントしてるのか。あ、本場のたこ焼きを食べると、なるほどね。大体ね、あ、これあ、ちゃんと明日書いとくんで後ろに。そう、これちょっと多分後ろに貼っても見えないんで、これです。分かんなかったらスクショしてください、これを。はい、なのでぜひ2時、まず2時半からね配信するっていうのを覚えてくれたら嬉しいです。昔ケイトの朝5時から配信に付き合わされたって、あ、朝5時からでしょ。ちなみに見えないって、そんなオレンジってこんな見えないんだ。これで見えますか？え、あのこういうあのなんか美容系の方がやるやつで、たくさんコメントしてください。そう、ちなしょうがないじゃないですか。そう、ボールありがとうございます。ありがとうございます。ごめんなさい、気づかなくて。ありがとうございます。カラオケをするんです、する予定だったんです。ちょっと待ってください。探したら出てくるかな、多分これは出てくるはずです。あ、原稿用紙じゃないよ。よいしょよいしょ。でいけるはず。よく見えるよ。20ミニの限界。ですが、候補者も応援する側も大変でした。確かにね、あの応援する方も5時からですから大変ですよね。明日学校なのに昼間に配信って、学校は12時か11時か2時ぐらいまでに終わるんで、うん、そう。ひろしさんじゃないですよ。え、逆、全然盛り上がる方だと思いますよ。スタンドマイク使ってると思う、これ。うん。こんばんは、こんばんは。この曲は、多分そう、スタンドマイク。
答えますよ。あ、またはじゃないか。違う。なんではってなの、そこびっくりにしようよ。じゃあ行きます。あ、聞こえますか。ありがとうございます。ヘビーローテーションでした。たくさん投げていただいてありがとうございます。ヘビーローテーション聞いたことありますか。私聞いたこと違うんです。裏声使わなくても歌えたんですけどあのさっき食べたチーズダッカルビのせいで、あ違う、チーズダッカルビのおかげでちょっと辛いんです。そう、あ、ファイヤー、サイバー、ファイバー、ダイバー、バイバー、じゃあじゃあ、キシリュウ、違う、リュウキシポンポンマルさん、ポンポンありがとうございます。よっしゃ行くぞ。フロンさん、レインハワイトありがとうございます。ゆびきゆくさん、ポップコーンありがとうございます。すずまるさん、ミラーボールありがとうございます。シナさん、音符ありがとうございます。星空探検人さん、音符歯は昨日歌いましたね。I want you, I need you, I love you。 エブキックさん、なんだっけ、ダメだダメだ、ですか。こんばんは。テンさん、ハートありがとうございます。ちらちら、初見さん、MP48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひ応援よろしくお願いします。お願いします。ちらかえるさん来てくれてありがとうございます。明日は土曜日、出勤、はあ、明日は学校、はあはじめまして、聞いたことない、あんま知らなかった。時も聞いたことあるもん私。こんばんは、こんばんは。さすがに知らない人、知らなかったりするんですかね。ゼポンさん、おんぱありがとうございます。令和生まれの子でももう6歳ですよ多分。ミラーボール、ミラーボールは忘れちゃうんですよね。なんかさ、あのパーリーピーボーみたいな、なんかなんかさ、クラブみたいなさ、なんかそっちしか出てこない。ミラーボールですね。ありがとうございます。初見で、初見の方来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。
北川景、昨日歌ったんですよ。そう、昨日歌ったんですね。だからまた歌おうかな。パーリーピーポー、パーリーピーポー、ありがとうございます、なっちゃんの。物変わっちゃうよ、ミラーボールじゃなくなっちゃう。ミラーボール。いや、でも、どっちともあれだよね、伸ばし棒あるから。実質パーリーピーポーだよね、椎名さん。ね、小学生って。あ、そっか、今年で6年。あ、ね、すごい、令和元年生まれの子、いいな、私も。だね、だからね、またあんで、そのどこかで歌うと思うので、ぜひその時聞きに来てくれたら嬉しいです。はい。そろそろ平成生まれ、古いっておじさんじゃんなのかな、なんて書いてんの、おばさんって書いてんの。くにゃんさん、タコありがとうございます。あれ、タコ、あ、出た出た、パリピ孔明でしょ。パリピ孔明の曲好きだったな。拍手の仕方に癖がある。え、拍手の仕方で、でも私いつもなんか、じゃあ皆さん拍手してお迎えしましょうって時はこれですね。これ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 。一番音が出るから。そう。あ、見た目は令和生まれ。確かに。あ、おばさんって書いてたの。いや、そんなことないでしょ。ねえ。だって令和、何年だろう、私。私何年だろう。何年かな。二十何年かです。22かな。令和じゃないや、令和じゃない、平成、平成、平成。平成22か21だと思いますね。なんで、まだ最近の方じゃない？平成だって、平成って10年みたいな。拍手の仕方が、なんて書いてんの？ なんて書くの？アホっぽかったって書いてんのかな？ これだよ。全然普通でしょ、普通普通。10歳未満がいるうちはまだ、あー、ま、そっか、見てたって面白そうだったからさ、見たかったんだけどね、まだ見てないんですよ。得意の煽り拍手なの。 テレビ局で AD がやる拍手、あっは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 みたいな。 今日もお疲れさんとか、ありがとうございます。タコありがとうございます。31かな。体は子供、心も子供、名探偵、マルキューな。どこかの探偵さんじゃん。あれ。こんばんは、こんばんは。来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。こんばんは、葵ちゃんさん、タコ、ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひ、このイベント、よろしくお願いしますって。このイベントはね、確か8時までだった。最後までよろしくお願いします。こんばんは、こんばんは。来てくれてありがとうございます。あ、それそれ、あ、これ。愛想笑い、愛想拍手って。いや、なんか今日交通安全で、なんかね、なんかコスプレした方が出てきて、で、拍手するとき、やっぱこれ一番聞こえるよ、多分私。これ全然聞こえないからさ。ちょっとネタバレ、全然ネタバレはいいけどね、やっぱ。ただしちゃんさん、くまさん、ありがとうございます。かわいい、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。受験の方、こんばんは。こういう絵文字の方、こんばんは。来てくれてありがとうございます。よかったらぜひ NMB48 10期生オーディションに参加してるので、ぜひ応援よろしくお願いします。ゴールデンクマさん、ありがとうございます。これもあれなのかな、ゴールデンウィークのなのかな。ありがとうございます。タワーなんだ、ありがとうございます。ありがとうございます。気づかなくてごめんなさい。ありがとうございます。その拍手、何度見てもウケるって。 拍手にもいろいろありますよね。こうやって手開いてたら、なんか子供っぽいみたいな。なんか可愛い叩き方とかありますよね、多分。じゃあ私はやっぱ一番音を出したいので、これです。前まではこれでした。たまにはこれですよ。そう。ただ、やっぱ音出したい時は、これです。そう。
明日は福岡タワーの前で振り付け付き歌配信。じゃない、迷惑じゃない、福岡タワー。じゃ福岡タワーの方ね、とあの配信がしたくって福岡タワーの前でちょっと迷惑になるって分かってるんですけど、ちょっといいですかねみたいなさ、電話しなきゃいけないじゃん周りの人は何なんてなるよパチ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 、一個ならぬ、なんて書いてんだろう、一個ならぬ、なんだろう、どんだけでしょ。こんばんはこんばんはじゃないよこんばんは頭の横あたりで拍手してみようって、頭の横あたり、なんかさ絶対頭の上でさ拍手とかさ、こういう拍手ってさあれじゃない、お猿さんじゃさ、パリあのパシンパシンパシンみたいな、アイドルがマイクを持って肘に手を叩くの絶対音出てないよねって、こういうことですかね。タンバリンで盛り上げないの、タンバリンで、ああそうだった、カラオケに行ったらちょっとタンバリンで盛り上げたかったんだった、あのタンバリンでみんなを沸かせるっていう、おえーっていうあの役、タンバリンとマラクス持って一人でめっちゃ盛り上げるから、歌はないけど、シンナさんタコではなくて、金ピカダルマありがとうございます、こんばんは皆さん。でね、このイベントオーディションはあと3日で、なのでは、明日は2時半から配信から4時半まで1回目配信して、その次は5時半から10どっかの配信で多分また歌うと思うので、なわけないじゃん、定額になっちゃうよ、すごいって最近を頑張って覚えたのかもしれないじゃないですか。なバラさんかな、漢字間違ってたらごめんなさい、タコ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 、あタコありがとうございます。サザエさんじゃん、あれ勝ったことないかも